あれからね、Go. さあ、続きましては6番ですね、キャバリアの若林さんのペアです。さあ、スタートしました。1番から2番。4クリアして、さあ、5番。からの6番ですね。さあ、試合決めてトンネルへ入れます。さあ、出てきては入れませんか。さあ、8から06ですね。さあ、ここもそうですね、20キロを超えてきました。さあ、10番のロードからダブルは問題ない。トンネルから、さあ、13、14、ここで展開入ってくるぞ、15。よーし、決める。さあ、フロントにつけて16番送り出す。さあ、右展開で戻ってくる。あとはもう跳ね抜けるのみというコンテンツ。さあ、18から19、20は、よーし、決めました。最後は39秒39、39秒39。Go. さあ